はい、じゃあよろしくお願いします。今回は高校数学数2の二次方程式の解と判別式丸3をお送りします。で、これ3本目で、前回はねちょっと珍しく数1の復習を入れさせてもらったんですが、まあそれを頭で踏まえた上で、まあね数2の方に戻っていきます。で、今回は4問です。で、全部解の種類を判別しようという問題になってます。なので、できそうな子はね、ぜひ動画を止めてやってみてください。で、ちょっと確認してもらって、わかんないのがあれば、今からね、全部解いていきますんで、聞いてもらえたらと思います。いいかな？じゃあ、早速ね、まず1番から解いていきますので、どうぞよろしくお願いします。よし、じゃあ行きましょう。で、今回はね、4問共通して、さっきも言った、解の種類を判別しようという問題です。で、前回の動画でね、復習させてもらったのは、実数解の個数を求めよう。つまり何個あるの実数解っていう。で、2個だったり、1個だったり、まあ、0個だったりっていうやつだったでしょ。で、この解の種類を判別しようもやること全く同じです。いい、全く同じ。だから判別式 D を使っていく。で、同じように、まず x2 乗、-3x-1、これ D 使ってやります。そうすると、で、これね、D' 使えないんで、B2 乗だから、左残額、-4AC だから、+4。つまり、13になって、正になるんだよね。で、前の数字の時だったら、実数解は2個って答えたんですけど、今回、解の種類、つまり答えの種類が何って聞かれてるので、書き方は、いい。判別式が正になったら、異なる2つの実数解と答えます。これが答え、異なる2つの実数解です。つまり実数解が2つあるということ、もしかも2つだと違う2つね、いいかな、それを言ってるんです。いいね、解の種類を判別するときはこう答える。では次です。で、同じようにね、また B2 乗、-4AC をやっていくと、B2 乗だから25、-4AC なんで、-28か。で、-3となって、負になりました。はい、実数解何個だったら0個なんですけど、これ解の種類聞かれてるので、0個ではないです。実は、これもスタート。左と同じで、異なる2つのから始まるの。0個って言ってたのにね。で、異なる2つの何かっていうと、虚数解と書きます。つまり i を使った虚数の答えが2個あるよって意味なので、前回は実数解の個数を聞かれてるんで0個だったの。実数解じゃないからこれ。でも、もうみんな i が使えるようになってるので、ここではこう答えるんです。異なる2つの虚数解ってね。いいかな、判別式が負になったらこう答える。で、最後です。で、最後もね、判別式。ここちょっと d' じゃねえや。b' 使えるから、ここ半分にして b' が3だね。だから d'。まあ、正しくは4分の d だと思うんですけど、今は。b'2 乗だから左残額、-ac だから左残額で、0となります。で、ぴったり0になったら実数解何個は1個なんだよ。だけど解の種類と言われたら10解と答えます。で、このね、括弧実数解は書かなくてもいいっていう先生がいるらしいんですけど、俺は個人的には書いた方がいいなと思ってます。なので書くね、10解括弧実数解です。つまり実数解の10解があるよっていう。いいかな？これが新しい答え方。まあ、この数理の範囲ではね。なので、まあ、やることは判別式と一緒です。数値の時と。ただ答え方、まあ、問題ね、聞かれ方も違うんですけど、そこをしっかり意識して区別してください。で、ラストですね。なんでこれ4、5、6並んでないかっていうと、この4番答えるのに全部使うんです、ここ。それだけ長い答えになる。で、上と何が違うかっていうと、もうとにかくこいつがいる。文字が入ってくる。そうするとめんどくさいよ。でもよく出されるけどね、これね。ただ、やること同じです。判別式やります。で、これもね、B' が使えるんで、ちょっとね、書く幅もったいないんで、もう D' からいきますね。で、D'、B' の2乗。これの半分が3なんで、
サザン学で、マイナス AC です。マイナス 1× 書き終えたカッコ 2A プラス1、つまりこれにマイナス1をかけるから、両方符号書いてね、マイナス 2A マイナス1となって、まとめるとマイナス 2A プラス8となります。さあここで問題が起こる。何かっていうと、上の3つ、これは判別式を計算すればそれが正か負か、まあ0か分かるんだよ。けどこれ A が入ってるから分からないんです。だから何するか、3つの場合分けをやります。どうやるか、これが正の時、これが負の時、これがイコール0の時を全部分けて書くの。いいね。どう書くかっていうと、まず、まあ、D ダッシュが正、まあ、書き方は自由ですけどね、この辺はね、細かくなくていいです。そこまでマイナス 2A プラス8イコール0、つまり2回は嫌だなあれか、 D ダッシュイコール0飛ばしちゃってよかったね、ごめん、失礼しました。こっからいこう、マイナス 2A プラス8、ダイナリー0、つまりこれ計算してください。一応答えやろうか。最初はね、持ってくるとマイナス8、両辺マイナス2で割るので A と4になるんですが、マイナスで割ってしまったからこれが変わります、向きがね。なので A 小なり4だね、 A 小なり4の時、この時は D ダッシュが正で計算してるでしょ。つまりこの時は答えがこれになるんです。だって D が正で計算してるから。だから A 小なり4の時に、異なる2つの実数解、こうなります。まあ、答えの欄は最後まとめて書いた方がいいんですけど、ちょっと多分書くペースが、スペースがないので、まずここですね、これが一つ目で、次です。これは下は厳しいから横行こうか。じゃあ次は、じゃあこれ行こうか。まあ、順番何でもいいんですけど、ちょっと上に上げるよ。この D が小なり0、つまりこの時ね、でこれを計算すると、つまり A 大なり4になります。これ計算してください。これはそうするとこうなるから。でこの時は D が、まあ、D ダッシュが負と計算しているので、この時です。だからこれは異なる2つの虚数解、これを持ちます。この時はこうね、これが2つ目で、最後3つ目はイコール0の時なので、マイナス 2A プラス8イコール0、つまり A イコール4の時です。いいね、 A イコール4の時で、この時は重解、イコール0で計算してるからね、重解括弧実数解で、こうなります。だから答えの欄に書くんだったらここが必要になる。いいね。今回ちょっと書くスペースがないな、ないのであれなんですけど、もし回答欄、途中式書くんだったらこれで大丈夫なんですけど、回答欄に答えだけ書くっていうパターンであれば、この時こう、この時こう、この時こう、これが3つセットになってれば OK になります、回答欄としてはね。で学校の先生がこれ書くときに場合分けの番号を書けみたいな、例えばこれが1でみたいな、これを書けっていう先生だったらそうしてください。個人的には書いても書かなくてもいいかなとは思ってるんですけど、ちょいちょい消しとくね。まあ、こんな感じで判別式やるときに文字が入ったらこうやって場合分けが必要になります。いいかな。で、この例えばよく出てくるので、ね、このやり方も覚えておきましょう。では、今回は高校数学数2の二次方程式の解と判別式丸3をお送りしました。今回もね、ここまで見ていただいて本当にありがとうございました。
で、この文字が入る問題ってもうちょっとパターンがあって、だからそれをちょっとね、次回取り上げますので、もしよかったらそっちの方も見てみてください。ほんじゃ、今回はこれで終わります。以上です。ありがとうございました。